ヒーリングライフスタイルにようこそ。では今日、基礎代謝爆上げ究極の寝るだけダイエット12ということで始めていきたいと思います。今日の講師を務めます西と申します。よろしくお願いします。はい、じゃあ今日はですね、筋トレもいいけど日常でできる代謝アップエクササイズを公開ということで、始めていきたいと思います。はい、では今日の目次をいきたいです。はい、まずは今日はシンプルですね、2つだけ。1、効率的に代謝アップさせるにはということと、2、代謝アップのとっておきおすすめエクササイズということで、ぜひこの30分楽しんでいっていただきたいなと思います。はい、じゃあ早速ですね、効果的に代謝アップさせるにはという話からしたいと思います。はい、今はですね、もう情報がものすごくあって、代謝アップするための、運動や食べ物やなんじゃいっぱいあると思うんですが、私はちょっと東洋医学という、観点の方から、見てみたいなと思います。はい。まず、じゃん、これ。運気とありますけども、これは、この運気は、まあ字のごとく気を運ぶということですね。で、東洋医学では、この気の流れ、気の動くっていうのがものすごく重要視されます。韓国の方って、なんか美しい人が多いというイメージがありますよね。ですよね、私もあります。それで、どういうことに気をつけているかっていうのが、結構日常の日頃気をつけていることがすごいヒントになるなと思うんですけど、まずは一つ目は、結構発酵食品をよく食べられることと、二個目っていうのが体を冷やさないというのが多いんですね。で、発酵食品食べるって言いましたけども、まあ、それで腸内環境だったりとかいうのを、整えることをされてるんですが、やはりこの運気っていうのにもすごく気を使っているという話。で、この運気、日本で言うと結構こう、何ですか、運勢が良くなるみたいなイメージだったりとか、運気アップとかって言いますけど、開運っていう意味がありますけど、そもそもはその気の流れが良くなって、まあ、開運になるよとか、そういうことだと思うんですね。じゃあ、気の流れを良くする。良くするとどうしていいのかっていうことですけども、はい、じゃあ、運気ってということでありますけども、先ほど、話したと思いますけども、気を運ぶ、巡らすというのが重要になってきます。そこで、実は体も結局気が巡ってます。皆さん、ツボご存知ですよね。ツボっていうのは全身に365個あると言われていて、そのツボをこう、点々点々とある、この気が流れる道っていうのがあるんですが、これが、ちょっと、専門的に言うと、経絡という気の流れる道のことを言うんですけども、それが、その気が、気の流れる道を気が、滞りなく、走っていること、運気している、それを運気と言います。それが良くなるとどうなることになるかっていうと、体的には気血循環が良くなるというふうに思っていただけたら、一番わかりやすいんじゃないかなと思います。はい。ということで、今からですね、運気、その気の体や生活スタイルでの皆さんの気の滞りがどれぐらいなのかっていうのをちょっと一緒にチェックしてみたいなと思います。はい。まず体編からいきたいと思います。じゃあですね、今から皆さん読み上げますので、チェックするものがあったら、こう指でこう数えていってください。18個項目ありますので、両手使わないといけない人が出てくるかもしれません。そうでないようにしていただきたいですが、はい、じゃあまず体編からいきますね。1、冷える。2、肌荒れ。ニキビがある。3、むくむ。4、骨盤歪みがある。5、肩や背中が硬い。6、ストレスがある。6、7、よく眠れない。8、便秘。9、口臭や、体臭や口臭が気になる。はい。これがまず体編です。はい。
じゃあ次。日常生活編ですね。はい。まず、じゃあ野菜を食べることが少ない。はい。魚より肉。はい。甘いものが手放せない。白湯や水をあまり取らない。水分を取らないってことですね。はい。運動はできることならしたくない。あんまりしたくないってことで嫌いっていうことですね。はい。寝るのは12時過ぎ。パソコン、スマホを長時間使っている。家や職場の冷暖房の温度設定が合わない。寒すぎるとか、暑すぎるとか、うん、ですね。はい。で、最後、気がついたら足を組んで座っている。はい。皆さん、数出ましたでしょうか？はい。じゃあ、これの合計の数がですね、チェックした数が0から3個の方。はい。今のところは大丈夫そうです。ですが、油断大敵ですので、今日のセミナーで、一緒にやっていって、今の状態を維持していただけたら嬉しいです。はい。次、4から8個は、の方は、やや滞っている感じがします。なので、まだ、もしかしたら具体的にそこから不調だったりとかっていうのはあまり感じないかもしれないですけども、でも、改善、早めに改善していきましょう。そうすると、皆さんの体がよく循環して、運気して、体が痩せやすい体質、代謝アップしやすい体に、さらになっていくと思います。はい。次ですね。9から13個。ちょっと気をつけてということで、そろそろこの辺で黄色信号が出てきましたね。はい。今日の、後でおすすめエクササイズありますが、ぜひぜひ、ちょっと習慣にしていただいて、運気ができるようにしていただくと、体も楽になり、なると思いますし、また、さっきも言ったみたいに、気が巡ります。運気しますので、もしかしたら、とっても幸せで、健康な状態になるんじゃないかと期待ができますね。はい。じゃあ最後、14個以上。もう、この方はもう早急に改善が必要かもです。はい。もう、急いでください。もう、今日からでもやることが必要かもです。なので、ぜひぜひ今からやる、おすすめエクササイズを一緒にやっていけたらなと思います。はい。さあ、じゃあ私が、今日おすすめしたい気血循環を良くして代謝アップエクササイズということで、筋トレとかもいいんですけれども、やっぱり、こう、何て言うんですか、長く継続してできることが一番いいと思います。それで、できればあんまり負荷がかからず、でもちゃんと効果があるようにしたいので、今日はこの2つを私はおすすめしたいと思います。はい。まず、フリフリダイエット。このセミナーを、何度か受けてくださっている方は、あ、ちょっと聞いたことあるぞという、ダイエットだと思いますが、また今日は実は10分コースというちょっとプログラムを作ってありましたので、それがありましたので、それをご紹介したいと思います。そして、全身叩き。今日は、全身というよりもピックアップして、ここをやったら、結構滞りやすいところなので、やってみるとどうかなっていう提案で、おすすめしたいと思います。はい。じゃあ、まずはこれです。ダーン。フリフリダイエット10分コースということで、わあ、フリフリダイエットをやったことがある方でも、多分、この10分コースはなかなかないんじゃないかなと思いますので、今日は私、これを、おすすめしたいと思います。後で一緒にやってみますので、まずはちょっとどんな流れでいくか見てみましょう。ご視聴ありがとうございます。続きはヒルズウォッチで配信中。気になる方は、ぜひ概要欄をチェックしてください。チャンネル登録、SNS でのシェアもよろしくお願いします。